する？こちらが今一つだけ入ってます。はい、あと順番でお伺いさせていただくので、すいません、お時間いただいてます。ありがとうございます。お待ちください。これニーズフードだね。外のお庭どうぞ。ここは見らんでいい？ここが雑貨やろ、多分。雑貨はなんかある。瓶とかそういう。